こんにちは、海のひとときです。今回は前回の動画に続き後編となっております。前回の動画では高部を浮き釣りで釣り上げ、そして最後に少しだけ泳がせ釣りの映像をお見せしました。前回の動画のハイライトを少しご覧ください。なかなか釣り上げるのが難しかったんですが、この後割とコンスタントに高部を釣り上げることができました。そして前回の動画の最後にお見せしたのがこちらの動画です。今回はこの動画の続きからお見せしていきたいと思います。最後のクライマックスシーンはかなり見応えがある映像になってますので、ぜひ最後まで見ていってください。ではここからが泳がせ釣りの映像になっていきます。ここでもカンパチがいたようですね。気を取り直して別の映像をお見せします。岸壁からすぐ近くのところに仕掛けを落とし、このように高めを泳がせて待機をしています。2尾のカンパチが現れました。高部は幸いにもなんとか岩下に逃げたようですね。なかなか出てきませんね。気づきましたか？見えていた猿缶が突然下に引きずり込まれました。もしかしたら岩下にも何か高部を狙う魚がいたのかもしれません。では最後の映像です。ぜひ楽しんでいってください。